クラブハウスジェリコのラジオ。1月31日、どうもこんにちは、ジェリコでございます。 YouTube をキーステーションにどこかへ向けて垂れ流していくジェリコのラジオでございます。この番組はジラソレ店舗の提供でお送りします。いやー、実は今1月29日なんですが、ちょっとなんていうんですかね、こうエピソードトークができたので、こうホットなうちに、お届けしたいと思いまして、今日8時ぐらいにこう会社を出てですね、池袋の西口の通りをですね、こう行こうと思ってたんですよね、自転車で。そしたらですね、ちょっと酔いつぶれてる方がいらっしゃいまして、この寒さなのでちょっと心配だなと思って声かけたんですね。で、そしたらもう一人、お優しい、多分20後半ぐらいの男性の方も一緒にですね、ちょっと介抱しまして、その時までは良かったんですけど、立ち上がられまして、その酔いつぶれた方が。で、多分ですね、パッと見2年ぐらい前までホストとかしてたんじゃないかなっていうお兄ちゃんだったんですね。その酔いつぶれた方がおやおやとちょっとなんかこうほっとこうかなってこう声かけたはいいのに思い始めまして、でちょっと悪絡みする感じで、尻滅裂なことを申し上げてて、なんかちょっと会話がうまくいかない感じだったんですけど、家が近いということで、足もフラフラだったんで、僕も本当は9時ぐらいまで残業しようかなと思ってたんですけど、まだ、時間があったので、早い時間だったので、近かったら送ってってもいいかなと。で、脇を抱えて、そのお優しかったモンクレールのイケメンですねいいからっつって返して、でなんか悪絡みされるわけなんですよ。お兄さん何歳みたいな、38歳と、ジジイじゃねえかよって言われて、ジジイなんだけどねって。でそれでお兄さんは何歳なのって聞いたら、32歳であんま変わんねえじゃねえかよと思いながら、声には出してないですけどしまして、で山手通りに向けてですね、こう歩いてたんですけど、内心はですね、めんどくさいなってそろそろいいかなとか思いながら歩いてって、これが女の子だったらなとか思ってたんですけど、今思えばね、女の子だったらちょっとやばかったなと思ってて、なんでかっていうと、めちゃめちゃ偶然、全然もってもなく、もうちょっとで山手通りだってところで、後ろからですね、なんと彼女が来まして、ロドリゲス、酔いつぶれた人をロドリゲスと仮名ですね、仮名しました。ロドリゲスくん何やってんのって後ろから声かけられて、女の子だったら多分お前何やってんだってこうキレられてたと思うんですけど、彼女が来まして、ロドリゲスくん何やってんの、また迷惑かけてとって毎日こんなことやってんのかよとか思いながら、でもうなんか彼女がキレてるんですよねまた迷惑かけてみたいな。で最終的には彼女がですね、なんか何やってんのって言って頬にビンタしまして、私はいやみたいな、そのロドリゲス君には
彼女大事にしなきゃダメだよとか言いながら、いや大丈夫よ、もうじじいは友達だからみたいな、そんな感じだったんですね。でなんかまあ多分彼女曰くどうせ明日忘れてるでしょうって言ってたんですけど、LINE 交換しようよってロドリゲス君に言われまして、それでまあ内心はもう早く家に帰りたかったんですけど、まあいいやと思って、どうせこのじじい誰やねんってなるでしょってなったら、多分なるけど交換したいんだよって言われて、で交換しようとしたら携帯の電池が切れるっていう、そういうスペシャルなオチで、お後がよろしいようでみたいな感じで終わって、でバイバイしたんですけど、ちょっとたまにこういうハプニングがあるから人助けはやめられないんですけど、ちょっと今日はヘビーだったかなっていう感じですね。はい、そんな感じで長々とエピソードトークありがとうございました。はい、というわけで、1月31日のジェリコでございます。天気がいいですね。今日も天気がようございます。はい。でキャンプニュースかわからないんですけど、クラブハウスですね。昨日、上司の奥様から、お誘いがありまして、あれ招待制でなんかちょっとやっぱりミクシーを思い出しますが、まだ入ってみてなんとなく使い方は分かってきたんですけど、なんかすでにですね、ちょっとこうアンテナの高い情報を売ってる方々がなんか暗躍してるなって感じはしますけど、キャンプつながりの人はインフルエンサーとかこうメディアに出たりとかしてる人は結構もう始めてて、酔っ払ってる某有名な方とかとかがなんか酔っ払っててめちゃめちゃ面白かったですね。なんかズームみたいな閉じた環境じゃなくてオープンな、多分これからサロンとかで使えるようにしていくのかな、そういうビジネスモデルなのかなとか思いながらちょっと使ってみたんですけど、音質はそんな良くないっすね。僕のネット環境が悪いのか分かんないんですけど、だね。だからちょっと様子見かな。ね、ミクシーとかツイッターとかいろいろ流行ったやつですと、やっぱりちょっとねこう歴史は繰り返されるので、出会い系っぽくなってるのが若干垣間見れるんですが、今だったらまだギリ大丈夫なのか、大丈夫っていうのがちょっとよくわかんないですけど、大丈夫とこれからそういうのが増えていくのかなと。でちょっとねこれ頭いいなと思ったのが、クラブハウスが結局その人がバンになるとあんまりブロックとかが報告が多くてバンになっちゃうと、アカウントバンになっちゃうと、その招待してくれたその親もバンになるらしくて、多分その上はいかないと思うんですけど、人に迷惑がかかるっていうシステム親子システムなんで、そこら辺がですね頭いいなと。なんでもしまだ僕一枠音声が切れちゃってたわ。まだ一枠招待枠があるので、もしだいたい1週間に10回ぐらいしか再生されないチャンネルですが、もしね招待してほしいという方がいましたら、nj.radio123@gmail.com まで、メールください。お待ちしております。あとですね、登山用のコーヒーシステムみたいなやつで、
新しいギアを買ったわけなんですけど、なんだっけ、あれ、ケンタロウさんっていうやつのチャンネルでやってる、風神楽っていうやつと、あとは、鹿番長のメスティンですね。このメスティンなんか、すごいいいなと思って、ちょうど風神楽も収まるし、なんかちょうどいいっすね。1号炊けるし、一人には、普通のメスティンだとちょっと細長いんですけど、なんかこう、ぐっともうちょっと立体的になった感じですね。ただ2人鹿番長のマークがロゴが書いてあるので、それが嫌な人は嫌かもしんないけど、ありっちゃありかなと思います。で、コーヒー動画をね撮ったんですが、いかんせんね、140回ぐらいですか今再生が全然ですね。やっぱりこうまだこうなんかジェリコとは何ぞやというのが出てくんなこの野郎っていうのがすごいわかります。なんだっけな、5人ぐらいでなんか登録者数が減っててちょっとわらでした。なんかもうやっぱ Vlog をやるしかないか。伝説の去年の正月に上げたやつ、正月ぐらいに上げたやつ。なんかね、やっぱ映像がねつまらないからね、テロップとね、声乗せてね、ごまかすしかないんだよね。作品にしようとすると。それなんだよね。ほんとすごいよね。撮れる人ってね。尊敬しますわ。なんかもうちょっと動画の、やっぱりどんどん撮らないとダメだね。そんな感じだね、今週は。はい。というわけで、ジェリコのラジオでございました。また来週2月ですね、もう。1ヶ月終わっちゃいます。2021年。なんかまた、ねえ、コロナで、なんか1ヶ月が、なんか自粛って感じではないけどね、もうね、なるべく人と会わないようにすれば、出てもいいのかなとは思いますけど、なんかその人それぞれのねルールの中で感染予防して、実際ね移らなければいいのかなと思います。甘いのかな、わかんないですけど、そんな感じで、ジェリコのラジオでございました。ではまた来週お会いいたしましょう。バイバイ。